皆さん、おごめーん。大分の高知親方です。ちょっとですね、車の中で実は今撮影をしております。まあ家でですね撮ると、まあ一緒に家族と暮らしてるんですけど、とにかくちょっとうるさくて、私も肩身が狭い思いがして、まあ肩幅でかいんですけれども、まあちょっと今回は車で撮らせていただいておりまして、まあ今車もね後ろを通っておりますけれども、ちゃんと駐車できるところ速帯で、撮っております。いろいろとですね、お見苦しい内容でございましたら、大変申し訳ございません。が、お付き合いのほどよろしくお願いいたします。もういつも皆さんですね、私、親方の、この、例えば YouTube ですとか、アメブロなどですね、様々な、この SNS、ですね、ご覧いただきまして、本当にありがとうございます。本当ですね、いつも皆様に多くの方から、励ましをいただいて、こうやっていろんな情報発信できていることに感謝でございます。そんな、私、親方から、皆様に大切なお知らせがございます。私、ごとでございますけれども、私、親方、この度、TikTok を始めました!イエイ!もう汗が出てきました。人間ですから。はい。皆様、TikTok ご存知でしょうか?いわゆる動画でですね、投稿し合って交流する、まあ SNS ですね。まあサービスでございます。この度ですね、まあ私もいろいろと、まあ実は SNS かなり積極的に使っておりまして、まあ中学校卒業と同時に Yahoo! ジオですね、シティさんのホームページが始まって、そして、ブログであるとか、ミクシー、ツイッター、インスタグラム、フェイスブックなど、これまでずっとやってきまして、ただ、この、TikTok はですね、まあ、やろうかなと、数年前から思っていました。ただ、基本的にはTikTok 動画でも踊りですね、ダンスとかですね、投稿するので、まあ、私自身ちょっとダンスは、まあ、苦手かなと。まあ、できてもカラオケでやるね、おふざけのね、動きとか、地元でやってる神楽の偽物の舞ならできますけども、まあ、せいでできるとしたら地元の盆踊りか、実際やってる獅子舞ぐらいなんですけれども、まあ、そこでちょっと抵抗はありました。ただですね、まあ、なぜ、TikTok じゃ私が始めるようになったのか。もう、本音で言います。ズバリ言いますよ。YouTube の宣伝のためです。これにつきます、正直なところ。まあ、私もその YouTube、チャンネル、Go Active、大分からの風というチャンネルを、まあ、させていただいております。基本的にはですね、私の、まあ、旅行とかお出かけやですね、そして体験などをご紹介します。まあ、一緒に冒険してるなとか、なんか旅行してるなって気分を味わっていただければ幸いですし、また私が学んだことや体験したことを一緒に体験してですね、何かプラスね、学べることがあれば、元気をもらえる、ね、与えることができれば幸いという思いで、まあ結構、もう今1300ぐらい動画上げておりますけれども、動画投稿ずっと行っております。ただですね、まあ正直なところ、まあ今現在ですね、チャンネル登録者数が771名ほどですね、増えてきて、本当に、一個人が趣味でやっている範囲としては、かなり多く、登録者数いただいておりまして、本当にありがとうございます。ただですね、まあ、今後また、まあ、一つの今年の目標がですね、1000人ですね、チャンネル登録者数、まずは大台の1000を、まあ、早いうちに超えたいなというところは、思っております。そしてですね、で、なぜそこまで、じゃあ、ね、チャンネル登録、ね、とか、ね、視聴回数こだわるのか。まあもちろん正直なところ、いずれはですね、この YouTube で、まあ情報発信をしながら、まあ生計を立てる、ね、お金稼いで生活できるというのも、実は目指しております。まあそれと加えてですね、やはりまあ特に私、出身が大分県ですけれども、大分のこと、またはこの第二のふるさと、大学でお世話になった熊本のことなどを、まあ、多くの皆様に知っていただきたいなというのが、まあ、根底に実はございます。というのも、まあ、このきっかけ、大きいきっかけになったのがですね、昨年の秋に、
ありがたいことに、私が、第8回、真剣大分学検定で、まあ、優勝をいたしました。まあ、本当にですね、一つ地元で、いかに地元を愛してるか、地元を知ってるかということがですね、ありがたい評価でいただきまして、本当に嬉しい限りでございます。で、加えてですね、まあ、ちょっとコロナウイルスの関係で、なかなかこう、遠で、まあ、かつてよく私国内旅行いろんなとこ行ってましたけれども、なかなか遠でもできない、はばかられる中で、このま、地元大分のことを、まあ、改めて、見つめ直す機会が増えてます。実際そのブログや動画もですね、最近はこの大分の、まあ、温泉であるとか、グルメであるとか、まあ、スポーツの内容などが結構多くなっております。まあ、そのコロナ禍でなかなか、外に目を向けられずに、どちらかといえばこう、改めてこの機にですね、大分地元のことを見つめ直したり、そしてですね、また大分学検定で1位になったということで、まあ、もちろん知識として、ね、1位取ったということは嬉しいんですけれども、まあ、できれば、ただ知識として持ってるだけではなく、さらにこの大分の魅力をですね、持ってるもの、自分が持ってるものを、まあ皆様に紹介、共有、還元ができる、ね、チャンピオンになるというのも、まあ、嬉し、ね、やっぱ大事かもしれませんし、逆に私もまだ知らない大分がいっぱいありますので、それをまあ出会うたびに一緒にこう、ね、出ていきたいという思いで、まあ、YouTube を、まあ、続けているわけでございます。で、できればですね、その YouTube をもっと多くの方にですね、ご覧いただきたいとなって、まあ、いろいろと方法を考えてね、勉強しました。すると、この TikTok を活用するというのをまあ一つ学びました。TikTok というのはですね、この、基本的にはまあ、使っている方は動画がメインですから、やはり動画見たいなっていう人がね、多く集まっておりますので、ですからここ、まさに YouTube などの動画もですね、こう、もしかしたらこう需要があるというか、こう、興味持っていただける人が多いんかなというふうに思ってまして、今回、まあね、金だから TikTok、やろうやろうね、明日やろうバカやろうとかいろいろね、ありますし、まあ私は男ですからやろうですけれども、やろうと思いながらできなかったの、まあしてなかった私がですね、まあついに一つ、まあ新しい2021年の挑戦の一つとして、TikTok を始めます。TikTok を通じて、まあ実際その YouTube の宣伝はメインとはなりますけれども、もちろんその TikTok で出会う作品や、そしてそのユーザー様と、まあ新しいコミュニケーションを作ってね、いってまた人生をこう、より豊かにこう、ね、体格はもうこれ以上豊かにならない方がいいんですけれども、交流していきたいなという思いは、ね、今当てております。私のですね、TikTok のアカウントが、たかっち、アンダーバー、大分でございます。まあ実はインスタグラムと同じ名前になったんですけれども、本当はですね、親方というのを押したかったんです。ただですね、この TikTok の場合は、確か日本語というか漢字やひらがななどが使えずに、英数字と記号でしか確か登録できなかったんですね。そこでまあ、ローマ字で親方って書いても長いですし、正直やっぱ親方って字面は、親方とか、こう、和な漢字とかですね、ひらがなとかで書いた方がインパクトや存在感が出るなと思いまして、まあ今回はそのアルファベットには採用せず、まあ私の、まあもともとホームページを20年ほど前から持った時にヤフーから勧められた、たかっちという、アルファベットの名前と、大分だよということで、大分というのをつけました。まあ、ちなみに余談ですけど、タカッチだけでは登録はできませんでした。他に使われているようでございました。ので、よろしければ、タカッチアンダーバー大分で、ご検索登録をよろしくお願いいたします。そしてですね、基本的にはその、YouTube のですね、まあ、ティザー映像、いわゆる導入映像ですね。まあ、ダイジェスト版ということで、15秒から60秒ぐらいのですね、短い動画を紹介します。で、続きは、ウェブでじゃないですけど、YouTube でということにいたしますので、やはりちょっと私自身、その、まとめるのが下手で、まあ、できればこう、たった1分以内で終わるような動画ってあまり、まあ、ないのでですね、YouTube でゆっくりご覧いただきたいということ、ご興味がある方、ね、ごゆらりと、どうぞということで、まあ、活用させていただきますので、ぜひ皆様ご登録よろしくお願いいたします。最初の方はですね、私のチャンネルの紹介の動画やですね、過去にまあ非常にいわゆるバズっている、まあ再生回数の多い動画を中心しつつも、
その都度ですね、最新の、動画のですね、紹介もいたしますので、皆様、ぜひこれからもごゆるりとですね、お付き合いやご視聴のほど、よろしくお願いいたします。というわけで、ね、今回は私が TikTok を始めましたよ、という話題をご紹介いたしました。ぜひTikTok もよろしくお願いいたします。そして引き続き、私ふつかものではございますけれども、YouTube やですね、アメーバブログなど、いろんな SNS、Instagram もですね、ぜひよろしくお願いいたします。大分のことやですね、いろんなまた話題を、ざっくばらんにご紹介いたします。親方と一緒にこう、旅行とか体験とかしましょうよという意味で、これからも更新してまいりますので、どうか、これからも末永くお付き合いのほどよろしくお願いいたします。それではですね、今回も最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。よろしければいいねボタンですね、高評価。そしてチャンネル登録もぜひ、よろしくお願いいたします。これからもしら真剣頑張るけんな。ということでまた、どすこい！